シールが取れてる。ああ、長ネじゃなくて、内側のこの白い。あ、ここもそうだね。多分ね、それ自体は。そっちはちょっと。じゃあ上がる。あ、俺マイナス送ってよった。マイナスで怖いな。プラのなんか別にないよね。定規みたいに要はベースみたいな。こっち側です。上がれ。中入れて、指の中に取ってる。ちょっと一回、手袋ちょうだい。年出てくるわよ、やめちゃうわ。あののはじゃなくて。これちょっともう一回ちょっと回してみて。エンジンかけて。今。バナーじゃなくて。そうだったら切れてるわ。あ、切れてる。ネジかけますよ。ブレークにまだいいよ。まだいい。待って。ごめん、新しい球あった。バークリーナ欲しいのと、あとシーコングリスちょっとじゃない。球もいい刺しちゃって。マジいいと思いますよ。いい。一応吹いたで。まあ、一回転送がひどいからね。一回転そこで電気つけた方がいいかな。もうちょっとエンジンかけてみて。あんまり取りづらいね。
回転と回しにくいです。1